ハロプロ反応集へようこそ。今回は石井三羽、メガネっ子だったに対するみんなの反応集です。キャワは、メガネがでかく見えるな。目が悪い人にも優しいブログ。メガネ姿もええやん。あざといわらわら。メガネ姿をさらせないメガネ娘のヤギしおりさん。メガネで可愛い子初めて見たよ。のび太さん。メガネマリンちゃんもめちゃかわだよ。リトキャメベビキャメみんな4番打てるぜ。泉の妖精。椿ばっかずるい。車の中かな。話題の引き出したくさん持ってるな。軽めの度が入ってるな。ハロータを殺すメガネ。メガネのままでもデビューできるな。ミハネチン最高。令和の時とはみ。廃藩100人増えた。ミハネチンええやんかわちい。なかなかの破壊力。石んちに忘れ物届けに行ったら不意に玄関から出てきたメガネ姿を見てコロッと行くやつやん。メガネって書いてあるだけなのもまたいいな。なんだただの天使か。ミハメガネ。有沢じゃん。あざとすぎる。度が割ときつめだね。心が浄化される。ドジっ子科学者来た。ミハミハー。メガネに合いすぎこんなん恋してしまうやん。ミハネ探求しよう。マジでおじさんたちが好きになっちゃうだろ。お疲れっさーれっさー。クソデカダサメガネメンカタコちゃん以来だな。次はアホ毛やな。ミハネタンミハネタン。好きな自撮りの角度は45度の石井三羽根です。レッサーパンダさんパワーなの？お疲れっさーれっさー。お疲れっさーれっさーが目立つけれどミハミハーもなかなか。ツバキにはもったいないよな。おじキラー。いちご飴はリカチュンにアピールか。椿ばっかりずるい。椿は可愛い子しかいないな。マナ関係かな。ハートを打ち抜かれた。理性破壊するパワー。ベビキャメ3人の中で一番引っかからなかったし、なんならメガネ萌え要素見なな自分にも思い切り刺さったんですけど、これメガネっ子で押した方がいいと思うがちめに。萌え系メガネ女子、爆誕。こんな技を繰り出してくるとは。今回の動画は以上です。よければチャンネル登録・高評価もよろしくお願いします。